はとね、こんばんはと深夜枠です。もうホラゲは怖いよ、疲れたよと、疲れたよと、疲れてはいないな。もうホラゲは私怖くてできないよってね。私の心はボロボロですよってね。とにかく親が自分のドラがシャアですね。いやー、怖かった。ね。なんかちょっと元気になる。はだってえ上がれないと思ったもんで、は上がりを呼んでいたから、はワン、は俺の心はボドボドだ。はぁ、はえわら、えはぁ、なんで俺ははぁ、わら、はぁ、えこれぞ神業。ちょい待て待て。イカ様だからこの曲流さ。は何能力使って、何地方あの犬桜怖いよ。これで飛ばされたらうち飛ばっちりなんだけど。振り込んでないよ。ちょっと大パンいいっすか。これ大パンですよ。これ GL ハイザルだよ。首脳やなんてなかった。これ、おやっかぶりして終わったりじゃん。ちょっと待って、霊峰より悪質だって。わけがわからないよ。これは GL ハイザルだろ。これは GL ハイザルだろ。でもとりあえずリツイートしとく。イカサムライフが流れていく。釣り。でもでも、ファボっておく。火をつけて、時の収束をかめろ。能力使ったよ。強敵たちは、能力使ったよ。最高の集まり。ハイザラフラッシュで力のパルマだな。ほんと。明日は乗るな。事故が起こるから。